よし、できたかな、ゆで卵。今日はね、これでタルタルソース作るんですよ。よし。はい、今日はね、ちょっとタルタルソースを作ってみようかなとね。せっかくなんでチキンをねただ焼くんじゃなくて、チキンにタルタルソースをつけて、チキンバーガーを作ってみようと思います。今日ねピクルスを持ってきましたんでね。よし、ここへマヨネーズを入れて、先ほどの玉ねぎとピクルスを混ぜて、そこへちょっとお味見。うめえ。あ、いいなこれ。砂糖をちょこっと入れます。こんなもんかな。小さじ1って書いてあったな。さあ、じゃあ今日はねチキン焼きます。うわでっけえこれ。おお、皮パリパリだよ。よーし、完成。出たかな。さあ、じゃあね切ってみましょうかね。お、バッチリじゃん。ちゃんと中まで火通ってますね。よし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 、これでいける。よし。さあ、じゃあこれでね美味しいチキンサンドを作りましょう。今日はねミネストローネスープ作ります。
さあパンです。でかいでしょこれ。ソフトボールよりでかいかな。今日はねこれでおバカなハンバーガーを作りましょう。まずねさっき作ったタルタルソースね、これうまいぞ絶対に。はみ出すからね、真ん中ぐらいにして、でチーズとね。そしてここへもう一度たっぷりたっぷりかけて、はい、これで完成。おーでけえ。お、できたできた。ミネスローネ。さあ美味しいスープが。よしできたぞ。さあできました。でかいよねこのハンバーガーね。見てこれ、俺の手と変わんねえんだぜこれ。食い切れっかなって感じなんだけど。よしじゃあね、まずはミネストローネのスープから。うわーあったかそう。うめえぞこれ。いただきます。あーいい。これ中に熱い。大丈夫大丈夫。セロリ入ってんだね。ほらね、豆とかセロリとかね、いろんな具材が入っててね、非常にこれ美味しいんですよ。いただきます、どう？あタバスコいる？入れたら美味しそうだね。タバスコ後ろだな。何気にタバスコなんか入ったらいい感じのような気がするよね。これタバスコいいよ。またちょろっと試しにタバスコはちょっと事件があるからね。俺入れろか。いいよいい自分でやる。そんなもんでいいと思うよ。ちょっと試しに俺もね、一滴だけ。あ、いいじゃん。トマトがあれだから、ね、こんなもんで、いいね。入れた方がいい、ね。ちょっとでいいね、ちょっとで。ちょっとでいいね。さあじゃあ本題のねチキンバーガーいきましょう。うわー、どうやって食べるの？丸かじり？丸かじりできるかな。やってみようか。うわー、ちょっとこれ無理っぽいんだけど。いただきます。あ、いいな。木のナイフでお上品に食いなよ。丸かじり？ちょっと丸かじりがきついかな。きついでしょ？ナイフ使って半分にして。いいな。
これだよこれ。うん、これはねタルタルソース最高にうまいと思う。うん、あ、いける。うまい。美味しいね。うん。鶏肉にタルタルソース合うね。あ、中島に似合う人だよね。これね、半分に切んないと食えない。いやー、あと残り半分だよ。これ食えるかな。なんかね、食パン1斤分ぐらいは量がありますよって言ってたんだよね、パン屋さんが。1軒分さてと、ストックタイムだよね。最後はココアで。よし、じゃあ乾杯ということで。乾杯。甘くて美味しいな。たまにはいいね、こういうココアもね。ココアもいいね。